久々にカラオケ来たわ。明日も休みだしな。最近聴いてる曲、熱唱しようかな。スイッチオン。遠く終わらないベテルギブス、誰かにつなぐ魔法。僕ら肩並べて取り合って進んでく、辛い時だって二人だって誓っただろう。遥か遠く終わらないベテルギブス、君にも見えるだろう。祈りが空にある何かを見つめてたら、それはおっしゃって君が教えてくれた。いやー、ベテルギウス曲やで。最近の曲もたまに聴いてみるともんやな。まあ1年前やけど。そしてこの歌った後に飲むリアルゴールド&カルピスインコーラはマジで最高。いやー幸せ。ほう。まあしゃあないか。俺が休みないしな。出勤するしかないな。まあちょっと休みけんの残念だけど、まあ稼ぐと思って頑張るか。ビビリ君は何時出勤だっけ？12時半か。そうか。彼夜勤か。今の時間は早いわんかいボケー。はい、皆さん、コンタコス、タルタコスでございます。さて、冒頭の話なんですけどね。タコスの会社は夜勤シフトもありまして、急に変わるときは、こういう感じで、急に夜勤に変わることもあります。体調変化は仕方ないんですけどね。普通にきついよね。皆さんもね、こんな経験あれば教えてください。さて、今回はですね、バルヘイムのミニアップデートが来るよっていうことで、そのあたりの紹介ですね。細かい修正がされてて、今回はね、何がどう変わっているのか、そのあたりをね、さーっと紹介していきましょう。ちょっとね、結構細かいので、全部紹介するのは難しいんで、重要なところだけ抜粋してね、紹介していこうと思います。まず一つですね、オプションで付銀をですね、オンオフ可能になりましたね。で、新しいクラフトが追加されてます。建築と装備の追加ですね。で、バリスタの仕様変更。クイーン討伐後、夜にシーカー、ちっちゃいシーカー、そしてティックのスポーン追加。で、クイーン、ミストランドのモブの AI 変更。重要なのはこんな感じですね。それではね、一つずつ紹介していきましょうか。さて、まずアップデート一つ目。付近のオンオフがですね、設定で可能になりました。どこから設定するかというと、設定のその他で、この右下ですね。この右下のレイブンヒントズ、これをですね、オフにすると付銀を抹消できると。すでにね、出てる付銀は無理なんですけど、これをね、オフにしておくことで、付銀は出てこなくなります。いや、今回のアップデートで、一番のタコスが嬉しい要素ですね。こいつを削除できるようになるというのが、もう死ぬほど嬉しいです。いや、本当にチュートリアルをしてるか、もう視力検査してるか、ちょっとよくわかんない状態になるんですよね。以前はですね、どうしても消したい場合、チャットコマンド欄で、このコマンド入力するとオンオフ切り替えれるようになったんですけど、今回ね、設定でオンオフできるようになったので、誰でもね、気軽にオンオフできるようになりましたね。ちなみにアップデートが入ったことによって、このね、チャットコマンドでできるオンオフはなくなりますね。あともう一つね、設定では追加されてますね。この左下、フラッシングライトズ、書いてあるんですけど、これがね、追加されてます。これ何かというとですね、光を軽減してくれるということですね。これがオンにする前です。
これがオンにした後ですね。変わってるか変わってないかちょっとわかんないんですけど、このフラッシュを軽減してくれる設定になってるようです。チカチカしてね、めんどくせえっていう人は、これオンにしてもらったらいいんじゃないですかね。はい、そして次ですね、新しいクラフトの追加。建築と装備の追加っていうことなんですけど、これがですね、一番皆さんにとったら目玉じゃないかなと思います。何が追加されたかというと、この扉ですね。はい、ドベルグの拠点。ここに置いてあった扉が作れるようになりました。これですね。必要なのが、ユグドラシルの枝8本と銅が8。で、黒の炉がね、周りにあることが条件です。結構ですね、これ、建築税の方、欲しいっていう人結構いたので、これはね、建築税の方には嬉しいんじゃないでしょうか。さて次はね、新しい防具の追加ですね。フィッシングハット。こんな感じです。これがですね、新しく追加されました。性能はこんな感じですね。釣りと泳ぎ。このステータスがね、20ずつ上がる装備になってます。こんな感じですね。これ何に使えるかというと、主に釣りやる方にはおすすめの防具なんですけど、結構ですね、作るのが難しくて、ここ今右下に出てると思うんですけど、全ての種類の魚ですね。全ての種類の魚1匹ずつで作れます。またこれもしかしたら緩和されるかもしれないんですけど、今はとりあえずこんだけ必要な感じですね。いやこれかっこいいですね、このね帽子。ちょっとね下履いてないんでただの変態なんですけど、変態の中にもかっこよさが出ますよね。ぜひね、お魚コンプリートしてこの活かしたフィッシングハットを作ってみましょう。あと釣り関係ですね。釣り関係もいろいろ変更かかってるんですけど、重要なことはですね、この釣り餌。釣り餌がですね、以前は各バイオームのお魚が必要だったんですけど、それがですね、普通の商人から買える釣り餌に変更になってます。これとトロフィーを合わせることで、各バイオームの餌が作れるので、別にねバイオームで狙いの魚を釣るために別の魚を釣らなくても、トロフィーと釣り餌さえあれば目的のバイオームに行って釣りをすることができる、そんな感じのね仕様に変わったので、これはね結構ありがたいんじゃないかなと思います。餌の数はですね20個に減ってるんですけど、その辺は仕方ないかなって感じです。さてお次がですね、バリスタの仕様変更です。これもねかなり重要な要素の一つですね。結構ね皆さんバリスタ味方狙うのどうにかなんねえかなって思ってる方結構いたと思うんですけど、それをですね一部叶えてくれる仕様になりました。まず簡単なところから説明すると、この矢をですね補填するのが40発になりましたね。前は20発限界だったんですけど、これがね40発までマックス入るようになりました。で、あともう一つね、変更点があります。これがね、結構重要なんですけど、今の状態だとですね、こうやって、っていう感じで、普通にね、味方も狙っちゃいます。なんですけど、ここにですね、トロフィーをセットすることによって、そのセットしたトロフィーのモブしか狙わないようにできます。これ今試しにイノシシのトロフィーを追加してみましょう。そしたらね、ターゲットイノシシになると思います。これでイノシシしか狙わない設定にできますね。バリスタの前に立っても自分を攻撃しない、そんな感じの仕様になってます。で、この状態でですね、例えばこれ今イノシシのトロフィー出してるんで、自分のテイムしたイノシシも狙わないのかなって気になると思うんですけど、それもですね大丈夫ですね。自分がテイムしたイノシシでも狙わない仕様になってます。これでオオカミ、そしてロックスとかも安全にですね、トロフィーさえ何でもいいんで捧げてしまえば味方、そして自分のテイムしたペットはバリスタは狙わないようにできますね。いやー、これでですね、味方を狙ってしまうバリスタの仕様が変更されたことで、タコスもね殺されにくくなったんで嬉しいんですけど、一つだけねデメリット
ありまして、ターゲットがね、1種類しか狙えないっていうことですね。今回だったら、イノシシのトロフィーセットしてるんで、イノシシしか狙えません。なので、ここにね、例えば骸骨とか来ても、このバリスタはね、反応しないわけですね。そんな感じで敵を一括で狙ってくれる仕様にはしてくれなかったので、そこだけちょっと残念なんですけど、おおむねいい仕様変更かなと思ってます。トロフィーさえね、変えてしまう。もしくは別のバリスタを何個も作って、それぞれのトロフィーを使って、全てのモブをね、対応できる拠点を作ってしまうとかでも、結構防衛は強化できると思うので、ぜひね、皆さんもバリスタを作って拠点を強化してみましょう。さて次ですね、次のアップデート内容がなかなか辛いと思います。クイーン討伐後ですね。クイーン討伐後、夜にシーカ、そしてちっちゃいシーカ、ティック、この3種類のね、スポーンが追加されます。どういうことかというとですね、ヤグルスを倒した時にフューリングが夜にどこにでも湧く、その仕様がですね、ミストランド編も追加されてるわけです。ヤグルスを倒したらフューリングがどこのバイオームでも夜湧く、クイーンを倒したら夜にどのバイオームでもこの3種類が湧いてしまうっていうことですね。そのね、真偽を確かめるためにちょっと草原ぶらついてみますか。おー、いましたね。ティック星2とか出てきますね。いやー、これはですね、夜のバイオームなかなかの鬼畜ですね。シーカーも出てきて。いやー、こんな感じのね、楽しいバイオームにクイーン討伐後は変化しちゃいます。うおー、結構きついですね。うわ、シーカーも結構湧きますね。1、2、2体ぐらい湧くのかな。結構面白い感じになるんですけど、戦闘好きの方はね、普通に戦ってもらって、遊ぶのも面白いですね。こういう場合でもフェンリスで逃げてたら負けるんですけど、めんどくさい人はこういう時のための悪臭玉ですね。ティックの星に何気に俺初めて見たかもしんない。気持ち悪、なんかマジでね、草原が気持ち悪くなるので、本当にね、嫌な人はもうクイーンを討伐せずにそのまんま残しておくのも一つの手ですね。草原のモブが蹂躙されてますね。いや、やっぱ強えなシーカー。ほいと。てな感じですね。結構ね、クイーン討伐後は夜ふらついちゃうと地獄絵図になっちゃうので、虫が苦手な方はクイーン討伐するのはおすすめできないですね。で、クイーンを討伐してる方に関しては、拠点の防衛、これがですね、課題になってくるかなと思います。以前紹介した難攻不落の拠点、あれのですね、盛り土が不十分だとシーカーとかが侵入してくるので、盛り土を最大にしてもらって、そしてね、先ほど紹介したバリスタで、シーカー、そしてティック、実際シーカーのトロフィーを用意してバリスタを作ってもらうと、拠点防衛がね、より強固になるので、ぜひね、クイーン討伐後は拠点防衛を強化すること、これをね、目標にしてもらったらなと思います。さて次、最後ですね、最後紹介するのがミストランドのモブの AI 変更、これですね。まずはシーカーから見ていきましょうか。シーカーのアップデート前の動きがこんな感じですね。で、シーカーのアップデート後の動きがこんな感じです。変わってんのか
って思うぐらいの挙動の変化なんですけど、まあタコスもちょっとこの辺に関してはあんまりわかんないですね。ちょっとだけ攻撃的になってるようです、どうやら。で、お次がですね、ギャルですね。ギャル。これの AI が変更されてます。まあギャルに関してはですね、これがアップデート前ですね。ギャルが放つ攻撃の火の玉、これがですね、一発だったのが変更後にはね2発に変わってます。まあこんな感じですね。まあギャルとシーカーに関してはまあこんな感じの AI の変更なんで、まあちょっと攻撃的になった、まあそれぐらい思っておいたら大丈夫ですね。でこの2体に関してはね、ああなるほどなっていうぐらいの変化なんですけど、まあもう一つですね、すごく重要なアップデートありまして、まあクイーンですね。クイーンの AI も変更されてます。まあどういうことか、まあちょっとねクイーンの場所まで行って確認してみましょうか。はい、ということでね、この中にまあクイーンがいるんですけど、以前紹介したねこちらの動画の方法で裏技で討伐してみようかなと思います。クイーンに見つかったらこっちに来て、でデモリッシャーを振ります。はい、アップで前だったらいけてたんですけど、あ、一回出ちゃった。はい、アップで前だったらね、いけてたんですけど、まあ、アップデート以降ですね、AI が変わりまして、クイーンがね、はめてる最中に途中で逃げるようになりました。まあなんとかいけるっちゃいけるんですが、やっぱりねちょっと時間がかかるというのと、どうしてもねシーカーがスポーンしてしまうので、ちょっとめんどくさいっちゃめんどくさくなりましたね。ほぼこの方法はあまり使えないかなっていう段階にまで来たと言っても過言じゃないぐらいの修正が来てます。さてまあ見てもらった通りね、ちょっとはめ技がやりづらい AI の変更になってますね。まあおびき出したりしたらなんとかいけるとは思うんですけど、やっぱりシーカーがねスポーンするんでちょっとめんどくさいかなって感じです。まあいろいろ考えたんですけど、まあ一応グリッチを使ってですね、まあ壁の外から魔法連打するっていう方法もあるんですけど、まあクイーンが途中で逃げちゃうので一回出る必要があって、でまた入るのがちょっと難しいのであまり実用的な方法ではないんですけど、まあ一応ねそちらの方法をご紹介しておきましょうか。はい、ということでねクイーンの前まで来ました。必要なものがねこんな感じです。まあ木がだいたい100本ぐらいと木の芯が2本、あとは魔法使い装備ですね。あと必要なものを適当に入れて大骨のバフ使っていきましょうか。結構ねスピード勝負なので、1回ねクイーンがいる場合はちょっとだけ戦って2回に戻るタイミングでこの方法を試すのをおすすめしますね。まずは壁抜きをするところまで全速力でいきます。で着いたらですね、ここの上を積んだ木を足場にして登っていきます。まあここ失敗してるんですけど、ちょっと低いめでも大丈夫ですね。登ってこのくぼみですね、ちょっとした石のくぼみ、ここに丸太の椅子を設置します。であとはその椅子に座るために調理設備で高さを稼ぎますね。調理設備設置してその上に乗って丸太の椅子に座ると、まあこんな形でね壁抜けができます。
ここの壁抜けの空間においては、シーカそしてクイーンには絶対攻撃されません。ですがね、外に落ちちゃうとちょっと装備回収とかできないので、外にね落ちないようにだけ気をつけといてもらったら大丈夫ですね。で、あそこまでできたらクイーンをねおびき出します。で、クイーンに会ったらさっきのグリッチの場所まで急いで戻りますね。ここね結構登るの失敗してるんですけど、慌てずにやってもらったら大丈夫かなと思います。で、ここまで来てしばらく待ってると、クイーンがですね寄ってきます。クイーンが寄ってきたところにこの炎の杖でしばくっていうのが一応グリッチを使った方法ですね。これでこれだけで倒せるかって言われるとなかなか難しいんですけど、一応はクイーンそしてシーカー、この2つに全く攻撃されない安全な場所から魔法の杖で一方的に殴ることが可能です。ですがね、結構クイーンも2階に移動したりしちゃうので、何回か迎えに行かないとこのはめ技は成立しないですね。こんな感じでね、クイーンがどっか行っちゃうんですよね。なのでまた上に行って迎えに行かないといけないんですけど、一応こんな方法もあるよということで紹介だけしておきます。はい、皆さんいかがだったでしょうか。今回はですねアップデート内容のご紹介でした。いや、全体的にですねいろんなバランス調整がされてていいアップデートかなと思います。ちょっとねクイーンに関してははめ技使えなくなったので、普通に戦うのが一番いいかなとは思うんですけど、もしねこんな方法で倒せるよっていう方いれば教えてください。ゆくゆくはですね、グリッチ使ってなんかいろいろできるとは思うので、またね楽な方法が分かればそちらの方もご紹介していこうかなと思います。それでは次回もお楽しみに。最後までご視聴いただきありがとうございます。そして私歓喜いたしますので、ぜひぜひチャンネル登録の方やっていただけると嬉しいです。それでは今日はこの辺でお別れです。バイバーイ。